酔い先かなでは部屋の椅子に沈み、花をすすっていた。昨夜遅くまで作曲に没頭したせいか、体が重い。鼻腔がムズムズし、ついに我慢できず、クション。両手で口元を押さえ、かなではふとくしゃみの匂いを嗅いだ。いつもより重く、甘酸っぱい。普段の自分とは違う、この匂い。これは、風かな。ため息をつき、彼女はキーボードから手を離した。体調管理も創作の一部。今日は早めに休もう。窓辺に差し込む朝日が、